改めまして、皆さんこんにちは。今日はお忙しい中、時間を取っていただいてありがとうございます。それぞれの大会で、どんな結果だったのかっていうのを一つずつ、ご報告させていただければと思います。よろしくお願いします。まず、去年の7月17から24に、ポーランドの方に行ってきました。これは、確か去年ここに来させていただいた時の日から翌日に確か出発して、確か行ったのですごい忙しい時期で、はい、ここにポーランドにはあのワールドゲームズっていう大会の大会に出場するために行ってきまして、まあ、ちょっと種目名はちょっとマニアックで分かりづらいかと思うんですけども、一つリレー種目であの世界新記録を出して優勝することができまして、はい、このワールドゲームズっていうのはオリンピックの翌年に4年に1回やる大会で、オリンピックの公認種目じゃないスポーツのオリンピックって言われてて、第二のオリンピックとか言われてるんですけども、このワールドゲームズのに登録されてる種目の中から正式なオリンピックの種目に取り入れられたり逆に戻ってきたりっていうのが行われてる大会で、例えばあのサーフィンとか次からなんか空手とか、今度新しくなる、クライミングスポーツクライミングとかももともとはワールドゲームズの大会の中のスポーツの一つで、次回から東京オリンピックからオリンピックに採用されることになっていて、今ライフセービングの種目も、2024年のパリの大会に向けてあの正式なオリンピック種目にしようというご働きがある中で、すごくワールドゲームズの中でもすごいオリンピックを意識していた大会で、その中でこう一つ日本チームが優勝することができたのはすごく誇らしいことでした。これはあの 4×50m 障害リレーっていう種目なんですけども、こう普通の競泳でも使うプールのコースの中に深さ90センチの障害ネットが2つ設置されていて、それを潜りながら 50m を4人でリレーする種目になっていて、これで、僕ら日本チームが世界新記録で優勝しました。の大体ライスほとんどです、全部ですね、ライフセービングの競技種目は全部あの海とかプールの人命救助を想定した種目になっていて、この水潜るっていうのもあの何か水辺で救助に行くときに障害物を避けたりとか、波が崩れてきたときに下に潜ってやり過ごすっていう方法を使うので、それを想定した種目になっていて、それがこう競技化されてこういうルールになっています。僕らが日本チームです。ちょっと映像が長いな。こう障害物をくぐりながら泳いでいくシーンです。この一泳の今一人抜けてる選手が、あの競泳でも日本選手権とかで活躍、リーグ決勝トップ20ぐらいに残るようなすごい選手で、ライフセービングを成功して今やっている選手、三重が今一番に飛び出したので引き継いで一人障害物2個くぐっていきます。この日本チームの一つ手前のコースがポーランドのチームなんですけども、ポーランドその地元開催っていうのもあって、この種目同じ種目で世界記録を目指してて、競泳選手がすごい4人連れてきて、なんかすごい接戦で、はい、大丈夫です。はい、大丈夫です。本当に 0.2 秒ぐらいの差で2チームとも世界記録を出したんですけども、日本チームの方が本当にいいですね。
国が日本人で、今までの記録が1分37秒56秒のほんま4秒振り返って世界新記録だから対象5万ですよね。このワールドゲームズの大会にはその IOC オリンピック協会連盟の委員会ですかね、世界オリンピック委員会の視察に来ていて、この種目はオリンピック種目になり得るかとか、それぐらい盛り上がるのかとか、こうどれぐらい見栄えのある競技なのかっていうのをこう視察に来ていて、こう世界記録を日本チームが出せたっていうのもこう一つアピールになれたんじゃないかなっていうふうに思ってます。ただやっぱり寂しいのは、こう日本のメディアがあまりワールドゲームズとかこのライフセービングの競技に注目をやっぱりされてないので、次回オリンピック種目になる空手とサーフィンはなかったんですよ、今回。空手とスポーツクライミングの方に日本のメディアは全部行っちゃってる、僕らの方は全く注目されてなくて、成田空港に大会の後帰ったらなんかすごい囲まれるんじゃないかなとか勝手に想像してたんですけど、日本ライセミ協会 の事務局の人がコンパクトデジタルカメラを持ってお帰りなさいってやってるだけでなんかやっぱりまだまだもっともっと頑張ってメディアに注目されるような活動しなきゃいけないなっていうふうに改めて思った大会です。モロカイ2オアフパドルボードワールドチャンピオンシップというのが出てきました。これはハワイにあります、この右側ですね、モロカイ島っていう島からオアフ島っていう島の間をパドルボードで、サーフボードみたいな手こぎのパドルボードで人力で渡るっていう大会で、これはさっきみたいな1分2分で割るような種目じゃなくて、もう僕の記録は6時間33分39秒まあすごいロングレースの大会で、ライフセービングの大会ではないんですけども、ライフセーバーがこう自分のパフォーマンスを試すためにというか、力を発揮するためにたくさん出場している大会で、僕も日本人では15年ぶりぐらいに多分出場して、なんとか完走したっていうところでした。オアフ島っていうのはホノルルとかワイキキとか、もう本当にハワイの観光地のある有名な島で、モロカイ島って何にもないんですけども、ここの間のカイワイチャン海峡っていうところが世界7大海峡の一つとされてて、すごく危険な海峡として知られていて、ハワイのすごいレジェンドサーファーの人が小船で航海中に亡くなってしまった、その人を弔うための大会でもあるんですけども、でこう伝統的にもう50年以上続いてる大会なんですよね。伝統ある大会でそんな大会に出場してきました。ただやっぱりこう先ほどのワールドゲームズと期間がすごく短くて、どっちに力を入れるかっていうと、やっぱり第2のオリンピックって言われてるワールドゲームズの方にちょっと力を入れてたのもあって、なかなか結果は振るわず惜しいというか悔しい結果で終わることになってしまう。本当になんとか生きて帰ってきただけというようなレースをしてきたというよりは、もうトップの選手は4時間半ぐらいでゴールしてて、はい、もう本当に苦しい大会レースでした。すごい危険な海峡と言われていて、ハワイ、貿易風っていう常に風が東から西に向かって吹いてるみたいで、その強風の荒れた海の中は何時間も降り続ける、目標を見失わずに、道路を見失わずに降り続ける。この立ってオールで、片方のオールで漕ぐスタンドアップパドルっていうカテゴリーと、僕が出た腹ばいで本当に手で人力で漕ぐ
2つの種目があるんですけども、すごい海の体一つで、もちろん安全管理の搬送してくれる海は、並走してくれる海はいる、船はいるんですけども、もう交代もなく、ドリンクは自分の背負ったものだけで、自力で渡るっていう過酷な大会に挑戦してきました。これも大会のプロモーション、このビデオ、ハイライトビデオなんですけども、そうです、ハワイで、モロカイっていうパドルボード着用して大会に出場してきました。でですね、これが終わって、今度はちょっと間が空くんですけど、この10月に、全日本ライフセービング選手権大会というのに出場してきまして、この大会は、国内で行われているライフセービングのスポーツの一番最大の大会と言われていて、全部の出場者が1500人ぐらい、結構競技人口はいるんですけども、1500人ぐらい出場している中から、一番強い選手と一番強いチームを、決める大会ということで、今大会では4つ目金メダルと1つ銀メダルで、朝日新聞にも載せてもらって、こう大きく取り上げてもらったんですけども、僕の所属しているクラブも総合優勝、日本で一番強いクラブということで、ポイントできそうですけども、各種目で総合優勝することができました。オーシャンマンという種目で、ライフセービング この海とプール、大きく種目が分かれているんですけども、海の方の種目では一番過酷で一番、名誉のある種目というか、この種目を僕は得意としていて、この種目でもう優勝して、3年前から3連覇することができたレースです。トライアスロンみたいに、3種目やるんですけども、沖にある部位を3周、3つの種目で3周するという種目で、トライアスロンと違うのは、毎回大会ごとに順番が違っていて、大会の前日にくじ引きをして順番を決めるので、それぞれの選手の得意種目とか得意の順番っていうのがあって、結構その運も左右されるというか、得意なものだけ伸ばしていても、どんな順番でも対応できるような体力がないと、なかなか連覇が難しいって言われてしまうので、これは僕一応優勝したんですけれども、僕より前にいるのが海外から来た、特別参加したオープン参加した選手で、オーストラリアから来てるんですけれども、オーストラリアの選手には負けてしまったんですけれども、国内の選手としては優勝したってことで、この時の大会はサーフスキー、パドルボード、あとまずスイムですね、泳ぐこの順番で行われています。トライアスロンとかと違うのは、こういう風に波に乗ったりとか、泳ぎながら波に乗ったりしながら、海の自然の力を使ってレースをしたりするっていうのがすごい醍醐味だと思います。波に乗ると一気に後続を引き離したりしますし、逆に後ろからいい波が来ると、もう一気に並ばれてとか、そういう駆け引きがあります。なので、こう競泳とか陸上みたいに全員が全く同じ状況でレースするだけじゃなくて、パワーとか筋力とかスピードとか体力とかだけじゃなくて、もういかに海の波とか風とかっていうのを読んで味方につけるかっていうのが、こう必要な種目になってきます。海外ですと、このオーシャンマンっていう種目だけのリーグ、賞金レースのリーグ戦みたいなのがあったりしてるんですけれども、まだ日本だと、競技的な知名度もあって、賞金っていうのは今までもないですし、なのでやっぱり僕の目標としては、このオーシャンマンで海外のプロのリーグ戦、賞金のレース、リーグ戦に出て、
きたなっていうのが僕の今の目標の一つです。でこの大会が終わって11月から12月にかけてニュージーランドの遠征に日本代表として行ってきました。これはインターナショナルサーフレスキューチャレンジで、今と同じ海の大会、海の種目の国際大会なんですけども、先ほども言ったんですけど、プールとサーフ、オーシャンの種目に大きく分かれていて、この大会はオーシャンの、国際大会でした。ドライセーリングなかなかこう国際大会っていうのがすごく少なくて、少ない中2年に一度世界大会っていう大きい大会があるんですけども、なかなか国際大会はあまりそれ以外ないっていうところから始まって、お互いの国のこう競技力を高めましょうねっていうところから始まったこういう大会がありまして、全部で20種目ぐらい海の種目ってあるんですけども、それを3日間同じのをずっと繰り返して、なんですごくタフなんですけれども、たくさんレース経験ができたり、こうレースの反省を次の日に生かしたりとか、そういうトライとエラー、トライアンドエラーみたいなのを何回も繰り返せる、すごく経験値が稼げる、成長につながる大会になってます。で、特徴的なのがすごく波の比較的あるところでやる大会なので、すごくそういった意味でも日本ではなかなか経験できないような強い選手と波のあるタフなコンディションで、レースができる場です。基本的にライセービングの大会はどんな海のコンディションでもやるっていうのが決まりでありまして、もう台風が来ててもサイクロンが来てても基本的にはやるっていう方針にはいるんですけど、5年ぐらい前に僕も出てたんですけど、海外でサイクロンが来てるような大会やって、選手が死んじゃって、それから人命守る選手がその大会で死んじゃってどうするのっていうところから、若干その危なすぎる、もう絶対人は海に遊びに行かないでしょうっていう日は、コンディションだと大会やらないようになったんですけども、基本的にはどれだけ波が強くても基本的にはやるっていうスポーツです。今度は一人でオーストラリアに、トレーニングのために遠征に行ってきました。この大会が終わって翌日に出発して、大体4週間ぐらい3週間ぐらい行ってきました。オーストラリアは世界でも一番そのライフセービングっていうのがもう文化としてもスポーツとしても発展している国で、もちろん世界大会ではもうずっと優勝して総合優勝している、もう世界でずば抜けて飛び抜けて強い国なんですけれども、そこの本場に、そこの中でも一番、オーストラリアの中でも一番強いクラブに所属して、そこのチームのトレーニング、チームに入れてもらってトレーニングを3週間やらせてもらってきました。ここはもう、完全に一人で向こうに行ってるので、ちょっと映像とか写真とかなかなか残せないんですけれども、もう練習してる仲間とかの数とかが全然規模が違って、そのさっき、全日本選手権の出場者が1500人ぐらいって言ったんですけども、オーストラリア選手権の参加選手が8000人とか9000人ぐらい、もう1万人弱ぐらいいて、一つの競技でそれだけの出場者が集まるスポーツの、競技会っていうのはもう他のスポーツでないっていうふうに言われてるぐらい競技者がすごく多くてそれぐらい発展してるところで、トレーニングを重ねてきました。はい、じゃあで、ちょっと間が空いて2月にまた日本代表として、はい、イタリアの方の、今度はプールの、イタリアエイジグループ選手チャンピオンシップ、イタリアの国内大会です。イタリアの年齢別国内選手権に、出場してきました。あ、もうはい、すべてもう本当にするのも結構レンジの、オーストラリアはライセービングの海の種目が一番世界で飛び抜けて強いんですけど、イタリアは逆にプールで一番飛び抜けて、はい、
国、はい、でそこの国内選手権に出場して、その日本との違いというか差というかを感じてようっていう目的で、行ってきました。この旗もあるんですけども、日本ライフセービング協会はあのパチンコの三洋さんから、三洋物産さんからスポンサーを受けているので、こう日本代表として遠征するときはいつもあの遠征費とかが、負担してもらっているので、マイナススポーツな割にそういうところの待遇は意外とあの本当にラッキーなんですよ。ありがたいことなんですけども、はい、恵まれているところです。でこれはプールの大会ですね。で一つあのとにかくここにパフォーマンスピークを合わせるっていうか、こう自分のコンディションの絶好調を合わせるっていうよりは、とにかくレースの経験、イタリア人の選手との違いを知るために行ってきたので、あんまりこうここに合わせて、この大会に合わせてはいなかったんですけども、この真ん中にいる4人で、リレーで日本新記録を出してすることができました。レースがあるんですけども、次は今度は4×マネキンリレーっていう種目なんですけど、このオレンジのがこのプールの種目で使う特徴的な機材なんですけども、これをデキシャにこれ40キロする重さなんですけども、これをいかに速く運ぶかっていう種目で。25メートルを4人のマネキンをこう渡しながら、僕していきます。でこう手を回しながら実際に人を救助することはないんですけれども、これはもうそのいかに早く人を運べるかっていう、水中で運べるかっていう、もう競技化した方法ですね。イタリア人はやっぱり日本人と比べて体も大きいですし、同じ規格の道具を運ぶ種目ってなるとやっぱり体格差がどうしても出てしまうので、その中で日本人は日本人らしい、こう細かいテクニックとか、こう細かい研究でなんとか差を詰めようとしてこう頑張っています。体格差もあってか、やっぱりそのプールの種目は日本人がすごく弱くて、その強化を今すごく進めているところです。これが日本記録です。で先ほどのこう潜って競技する障害リレーっていうのは、こう道具を使わないで単純な泳力だけで、ほとんど単純な泳力だけで競えるので、日本は比較的戦える種目になっていますけど、こうマネキンとかで使う種目はまだなかなか世界との差が離れています。ですね、2年に1回やる世界大会っていうのは、各国世界中40から50カ国ぐらい集まってきそうなんですけども、プールの種目と海の種目をどっちも全部行うんです。どっちも10種目、プールが15種目ぐらいと海が20種目があるんですけども、その全部トータル5日間で行って総合成績を出すとなっていて、こう各国プールが強い国とか海が強い国とか特徴があるんですけども、こう日本はそのプールがすごく今弱くてその国柄とかも結構あるから、やっぱり海がない国もありますし、湖とか川しかない国もありますし、日本は島国っていうのもあってか、こう海でトレーニングする環境も比較的他の国に比べて多いところにあって、海は比較的世界と比べても戦えているんですけども、プールが弱いっていうのもあって、今こうやって遠征をしたりして、強化に励んでいます。はい、これが、イタリアが2月ですね。で先日5月の、19、20日に、全日本ライフセービングプール競技の選手権大会を行ってきて、僕は4種目で優勝と1種目準優勝という結果で終えました。で一つこのマネキン投ウィズフィンという種目で日本記録と、これは大会が終わってから気づいたんですけども、あのマスターズ M30 ってこう30歳から35歳っていう区分の世界記録だったみたいで、
世界記録を更新しました、はい、でこの種目はこの写真にもあるような黄色いチューブを使ってやるんですけれども、ちょっと違う、僕は真ん中のコースで、この黄色いチューブは実際に人を救助するときは全く同じものを使うんですけれども、こうただブラブラチューブラにさせるただの棒なんですけれども、両サイドにこうクリップがついていて、クリップをお腹の周りに巻くとこう浮き輪みたいになって人を助けられる種目になっていて、これは 100m マネキンとウィズフィンっていう種目で、 50m 先に置いてあるさっきのオレンジのマネキンをこのチューブを巻きつけて上で 50m 引っ張ってくるっていう種目です、うん、でただの棒なんですけど、クリップをペタッとつけるとすぐ輪っかになって浮き輪状態になる。これはもう完全に本当の救助と同じ方法でやる種目なので、僕はその気に入ってるというか、なんか現実的な救助につながる種目だなと思って取り組みます。これが日本記録兼そのマスターズの35歳の世界記録を出すことができました。53秒68っていうタイムだと、その世界大会でちょっとまだメダルには届かないんですけれども、8位入賞、決勝に残るぐらいのタイムなので、もう1秒ぐらい上げられればそのメダルが見えてくるんじゃないかなっていうところになります。で、昨日まで、今度は全日本ライフセービング種目別選手権という出場してきまして、これも全日本でついてるんですけども、このライフセービングの大会って夏の前後にすごく多くてですね、5、6月と9、10、11月に多くて、7、8月はそのライフセーバーとしてこう最も大事な海とかプールの監視活動をする期間ですよ、海水浴場の安全を守る期間ですよ、その前後にこの6月の大会でしたら、こう冬に鍛えて夏に向けた体力を確かめましょうという大会で、で夏後の9、10月とかは夏に鍛えた体力を競い合いましょうという大会になっていて、これはこの大会の位置づけとしては、その、まあ、去年のシーズンオフから冬から、夏に向けてトレーニングしてきた成果を、競い合いましょう、試し合いましょうという大会となっていて、規模としてはもう出場選手も全日本選手権と同じような規模で、やっています。この種目で僕は、ボードレースっていう種目とサーフスキーレースっていう、先ほど のオーシャンマンの中であった3つの種目のうちの、2つ、それを1つずつ1周だけするレース、1種目で1周だけするレースで、それぞれ、で、優勝と準優勝することができました。オーシャンマンは体調がちょっとよろしくなくて、欠場してしまって、他の選手に、優勝を譲ってしまったんですけれども、全日本選手権では、次まだ連覇が4連覇がかかっている大会なので、また4ヶ月後の全日本選手権に向けて、今は、しっかり体調を戻してい、こうと思っているところです。で1年、その他の活動としては、競技以外でもその水辺の安全に関する活動を、やっていまして、ちょっと僕はまだその競技でライフセーバーのスポーツとしてもうちょっと突き抜けて結果を残してから、こういう、なんて言うんでしょう、ライフセービングを広げるというか、活動をしていこうと思っているんですけども、まあ、可能な範囲で子どもたちに海に溺れないためにとか、水辺で安全に遊ぶための方法をこう教室を開いたりですとか、そのライフセーバーをの教えるための指導員の資格を取得したりとかっていう活動を、まあ、今競技を全力でやっている中、可能な限り、やるようにしています。次のシーズンの目標なんですけれども、まずは
10月にある全日本選手権で、オーシャンマン4連覇をして、11月に、偶数年に毎年あ2年に1回偶数年に世界大会があるんですけども、世界選手権で、個人種目でメダルを獲得したいと言ってます。で4月には、オーストラリアの方で行われる全豪選手権で、先ほどの1万人弱ぐらい出場するような世界で、世界選手権よりもレベルが高いって言われてるんですけども、オリンピックより NBA とかオリンピックより、セリエ A とかそういうようなイメージなんですけども、そのオーストラリア選手権で決勝に出場したいなというふうに思っています。でその下のニュートリグレインアイアンマンシリーズっていうのは、そのオーシャンマンっていう種目 の, 賞金レース、プロのリーグ戦、オーストラリアで行われてるんですけども、そのリーグ戦にも出場したいなというふうに思っています。競技以外でも、より、時間のある限りは、後輩指導とか、ライフセーバーの新しい、この育成とか、という活動をしていきたいなというふうに、はい、思っています。はい、今、去年の7月からご支援いただいて、からの1年の活動報告になります。本当に充実した1年に本当に感謝しかないです。ありがとうございました。